皆さんこんにちは。今ご紹介いただきましたけれども、詩人の湯博物館、シリーズで、担当させていただきまして、それで、今回で3回目ということになりますが、この3回目の記念すべき時に、仙台在住の作家佐藤厚さんをお招きして、大変こう皆さん今日はお集まりいただきまして、とても嬉しく思っております。何事もこう、何というんでしょうね、こう初めてというのがとても大事だなと思うんですけれども、なんと今日佐藤厚さんは、福島初めて、というのは大げさですが、福島で、こうやってお話をされるのが初めてのことなんですね。もう一度拍手をお願いします。すいません、何度も拍手を。実は縁は今日、民放新聞に少しだけ実は紹介が載ったんですけども、実は佐藤厚さんは、郡山と、つながりがあって、それで、お母様が郡山のご出身で、佐藤さんご自身も、郡山に、よく来られてたということですので、もはや福島の作家と呼んでもいいのではないかということですね。最初から3回も拍手いただきてしまいましたけれども、ありがとうございます。佐藤さんはいかがでしょう、改めて福島来られて、その会津はあまり来られたことが、はい、会津初めてですね。郡山、福島郡山はよくね、行きますけども、初めて来ました。どんな印象で。そうですね、山で囲まれてて、すごいなんかスケール感が大きくて、いいところだなと思いました。鉄道に乗られたということでしたね。畳鉄道に。昨日前乗りして、畳線に乗って、1時間ちょっとね乗って、会津宮下駅っていうところから、折り返してきて、もうどっぷりハマっていらっしゃいますね。そうですね。いや私自身もですね、だんだんと暖かくなってきておりますけども、こう年末からこう年始にかけまして、いくつか今やっていることの中で、ちょっと少し違うお話しさせていただいてしまうかもしれませんが、ミャンマーの、から来られたお母さん、若いお母さんたちとお会いをしてですね、大体8人ぐらいの方なんですけども、お会いをして、それでいろいろお話を伺って、それをこう、詩を書くという、そういうプロジェクトが東京芸大を中心にありまして、それで、年末から年始にかけてたくさんの、ミャンマーの若い、お母さんたちとお話をして、それで、本当にこうクーデターがまずあって、その後日本に来られて、そして今子育てをしてるんですけども、こう日本とこのミャンマー、アジアとの境目に立って、まさに子育てをしているようなですね、そういう、こう境遇といいますか、状況の方々からお話を伺っておったんです。それでこういろんな人間模様がそこにこうありまして、もちろん仲間がたくさんできて、それで、こう今日本で、きちんと生活しているんですけども、そこにたどり着くまでに、そして、子供を出産するまでに大変な苦労をやっぱり日本でしてるんですね。しかしミャンマーに戻って、行くこともできないし、例えば戻ったとしてもなかなか難しい状況があって、日本で、子育てをせざるを得ないという、そういう、こう状況にあってですね、そういう、こう人間模様をいろいろ年末から現在にかけていろいろ聞いて、それで改めてですね、こう小説がすごく読みたくなったといいますか、やっぱその人間模様に触れて、さまざまなこう物語の中の登場人物にこう、出会いたくなったといいますか、それで、改めてこの、荒地の家族読み直してみたいという、そういう、こうきっかけをいただいたように思うんですね。こう皆さんも同じようにこう小説を読まれたり、たくさんの本を読まれたりしながら、自分の人生とこう照らし合うということがこう
往々にしてあると思うんですけども、やっぱりこう日常をこう暮らしていて、そういうこう人生の断片断片にこう出会った時に、やっぱり改めて本を開きたくなるというか、そういうこう瞬間があるなと思って、改めて今日佐藤さんとお会いする前に荒地の家族読ませていただいてきた次第なんですね。お手元にA4 のものを渡していただきましたけれども、これは昨年佐藤篤さんが芥川賞受賞決まってすぐに連絡が来まして、時間がないんですけど番号さん書いていただけますかということで、それで私自身この本がどうしても欲しかったので、送ってくださるなら書きますと言ったらすぐ送りますということで、それでもう書店にないときに堂々と送ってもらってそれで書かせていただいた書評なんですね。でこれを書いたときにも、佐藤篤さんと直接お会いしていないものですから、荒地の家族をもう一度読んで、一番先にこう印象を深く思ったのはやっぱ名文化という印象でした。本当にこう文章が簡潔で豊かで、そして、若々しくみずみずしい、ここにこう書かせていただいた通りなんですけど、こう自分がこの書評を書かせてもらって佐藤篤さんは腹立てるんじゃないかなっていう、そういう気持ちがあったんですが、どうでしたか？いや、ありがたかったです。ありがとうございます。なんていうか文章を、ね、ストーリーそのものを取り上げてくださいっていうのはなかなかないんで、どうしても、ね、その内容とか震災とかね、そういう側面で話っていうのが多かったんで、文章そのものを褒めてくださるっていうのはね、僕がその作家としてはね一番嬉しいです。それ無理やり言ってますか？言ってないです、言ってないですありがとうございます。でもそういうね、こういきさつがあって改めて読ませていただいた次第だったんですが、この芥川賞取られてのその後やっぱりこう大変忙しくなられたと思うんですね。よくいろんな方から伺うのはもうその取材もあるし、エッセイがとにかくたくさんこう依頼が来るというふうな、そういう中でこう小説以外の執筆が、あるいは、インタビューがもうすごく多くなるということでしたけども、1年間そんな感じだったですか？そうですね、エッセイがとにかく多いんで、あとはまあそのちょっとね、人前に出たりとか、まあ今日出てますけど、そのテレビとかそういうのは苦手なんであんまり出ないようにとかしてたんですけども、やっぱりどうしても仕事を受けたりしなきゃいけない機会が多くて、なかなか小説を書くっていうのは後回しになっちゃって、でようやく、まあ、今ね僕書店を勤めてたんですけど、書店を退職したんだね、これからちょっと小説をに専念してやっていこうかなというふうには思ってます。ただ1年間は本当にそういうのをこなしていくっていうだけですね、エッセイとかそういう、はい、目の前のものをね、昨年仙台短編文学賞がありまして、4月だったんですかね。そうですね、はい、4月の2週目で、それで仙台短編文学賞の審査員を私させていただいたんですよ。昨年小説書いたことないのに不思議ですね不思議ですねってものなんですけど、それでさせていただいて、その表彰式と、佐藤篤さんの受賞の、その式が、東北学院大学の講堂で一緒だったんですね。でそこで初めてお会いしました。それで、やっぱりその時にも東北学院大学ご出身ということもあって、同窓生の方々がかなりたくさんいらしてて、で東北学院大学新しくなってですね、行かれるとすごく感動すると思うんですけど、今はもう駅直結ですよね。そうですね、地下鉄直結の大学、地下鉄直結なんですよ、だからもう人気が高まる一方ですね、そこでこう地下鉄を上がっていきましたらね、もう学院大学、これが学院大学新しくなってと思って見上げたら、大きな垂れ幕で佐藤篤さんおめでとうって書いてあって、これは本人じゃないけどちょっとなんか倒れそうになるなっていうぐらい、なんかすごい盛り上がりでね、だったですよね。だからなんかおーと思ってたんですが、だけどそれで、やっぱり
こうそのつながりっていうんでしょうかね、その仙台の方々のつながり、そして今日あの福島の、つながりというものをまた見出せてるわけですけれども、仙台の方々も喜ばれたと思いますし、淳さんご自身がこう仙台にこういてこれからも執筆されていくご予定だと思うんですけども、そこでこうやっぱ仙台で こだわるあのそのなんかお気持ちというか何かありますか？いや僕ね特に仙台にあのこだわりを持っているわけではないんですけども、何かまあ本当はデビューしたら東京に出版社ほとんど9割以上出版社にああの東京に集まってますから東京に出なきゃいけないんだなと思ってましたけども、まあ各作家のこう活動を見ていて、あのまあ仙台ですとね、あの佐伯和美先生とか伊坂幸太郎先生の在住であの現役でバリバリ書いてますし、まあ和宝さんもね福島であの福島からあの発信してるっていうのがあって、なんか地元ローカルにいても全然活動東京に出なくてもねあの全然できるなと思って、あの特に動いてないですし、まあそのそれにかかるエネルギーとかちょっと使うのは嫌だなっていうので仙台にいるっていう感じです。もともと仙台生まれ仙台育ち？そうですね、仙台で生まれて、まあ、小さい時あの父親の転勤であの岩手 の北上とかあと秋田県の鹿角市っていうところとかこう転勤で回って、まあ、ある時中学の時ですかね仙台に戻ってきて、あとはずっと仙台にいますね。あ、北上にもいらしたんですか？ええ、なるほど。それで今日岩手日報の方が来られてるんですね。あ、そうでしたか、そうでしたか。北上もすごい素敵なところなんですよ。あの北上行って北上コロッケお願いしますって言ったら北上コロッケですって言われたんですけど、いや本当ね北上川もすごく雄大で、北上川阿武隈川こうある意味こう風景がすごく似ているかもしれませんけどもね、うん、のこう今伺っているとその例えばですけどこう小説の芽生えといいますか、こう文学の芽生えといいますか、どなたかとお会いしたとか、あるいはカルチャー講座に通ったとかこうありますけれど、どういうところからこう、まあ、私も同じですが、どういうところからこう芽生えというか、なかなか地方にいると、そういう機会ないですよね、うん、文芸部に入っていらっしゃったとかそういうことですか？あ、いや全然僕は運動の方が得意だったんであんまり文芸なんかはそんな縁がなかったんですけど、まあ、高校生くらいから本読むようになって、うん、まあ、その例えば大学生に入った、小説をもっと読むようになって、いざね小説家になりたいと思った時に偶然というか運よく仙台と山形で文学講座っていうのがね あるんですよ、はい、私も講師したことあります、小説書いたことないんですけど、そうなんです、そうですね、あの講座がねあって、それこそ先ほど名前を挙げた佐伯和美先生が直々にその講師となってその生徒が書いた小説を公表してくれるっていうね、そのなんかもう身近にそんな機会があって、だから僕はまあ20代の時は小説を書いてみてその講座に持って行って、するとね佐伯先生が見てくれて、ここがいかんとかね、ここがいいとか言ってくれたんで、なんかそういう機会にも恵まれてね、はい、講座なんですね、仙台文学講座、今度講座担当されますよね。あ、そうそう、それ巡り巡って僕が今度講師やらなきゃいけないんですけど、はい、はい、そうなんです、あ、そうですか。あ、なんかぐっとまた身近になりましたね。同じことはやってますね。あ、そうなんですね。そういうこう中で、まあ仙台で活動してきて、そして被災もされたというふうなことになるわけですね。けど書店員としてのお仕事、その前にも何かお仕事されていらしたんですか？そうですね、書店員の前は僕は革靴の販売員をやっていて、うん、こういう革靴お客さんに履かせてこう触ってみてねいいフィットしてますねみたいな。そうですか、ね、となんかライターの仕事もされてた？あ、そうですね、旅行ガイドとかの、うん、してましたね。秋田行って、いぶり学校とかね、記事書いたりしてました、はい。
それで今日も東山温泉とお泊まりなんですね。そうするとその旅行 の、まあ、あのライターだったりあの革靴 の、 あのお仕事だったりの後に書店さんとしてお仕事されたのが2010年だというふうに。あ、そうです。あの、ね、ちょうど震災の前の年に、うん、はい、あの本屋さんに入りました。この書店員さんとして、まあ、お仕事をされて ついこの間まで、ね、されてたそうなんですけど、この、お仕事とお執筆活動というのはこうかなり、あの二足の、わらじというか同時並行というか、の結構あの大変だったというか、そうですね、大変。やっぱ時間どういうふうに使うのかっていうのが大変で、うんうん、まあ、僕もデビューするのに10年ぐらいかかってるんで、その革靴の販売をしてた時ももうこれがあのなんていうかプロの作家になる前の最後の仕事だと思って革靴やってたんですけど、全然そんなことなくて全然デビューできないで、あのまた違う仕事、まあ、本屋さんでね働き出しちゃうんで。ただあのどうやってね時間作ろうかなと思ってたけど、まあ、ある程度そのルーティーンができると、本屋さんはねあの早番と遅番っていうのがあって、で遅番の時はねお昼からもう9時とか10時までいなきゃいけないんでなかなか時間取れないんですけど、遅番の時はだから午前中に小説書いてで勤務行くって、で、まあ、早番の時は夕方まで勤務してで夜書くっていう感じで、まあ、決まっちゃうとその遅番か早番かで執筆時間をこうずらしてあ、ちょっと時間が違いますからね、時間帯が、まあ、ちょっとずつね書いていくって感じ。どうなんですか、その書店員のお仕事を選ばれたのはやっぱりこうあの、作家活動とつながりがこう、見出せた。あ、そうですね、それは、なんか新刊、まあ、一番最初に手に取れて、まあ、どういうのがねあの今読まれてるのかっていうのも結構実感として分かるっていうのはあって、なんで、まあまあ、直接的にはその作用しないですけども、なんとなく、うん、なんか欲しい資料とかもすぐ分かるし、ね、いいかなと。この、 あの逆にその書店員をしてて、そのああなんか、みんな活躍してるとかそういう気持ちになったりしなかったですか。それはもちろんなりましたねもうあの僕あのより、同世代の、どうせって同じくデビューした人が、はい、もうバーン何賞受賞とかっていうのを僕が並べるわけですから、あちょっとよく脇に寄せようかなみたいなでもまあ売れてるから仕方ないの出すかみたいな、ね、感じでこうそのもうそういう嫉妬の渦巻く世界ですから、はい、僕だけかもしれないけど、いやあの私も自分のこう本棚をこう綺麗に並べたりとか、あとやっぱ書店のこのなんかディスプレイもね、今日も書店の方来られてますけど、すごくこう技術のいることですよね。そうですね、その書店員の中 の、 あ の、 その担当してるところ、例えば文芸担当だったらね文芸の人の割と採用が効くところがあると思うんで、まあ、何を自分が売りたいかとか、まあ、どうしてもね自分の好きな作家少しちょっと優遇して目立つように置いちゃうとかはあります。あ、それは優遇できるもんなんですか。優遇できますじゃあ書店の方と仲良くしておいた方がいいですね。それは本当にそうだと思います。勉強になるな。もうあの、その例えば遅番早番にしても、私もあのやっぱり、学校の教師やりながらあの創作活動してますけども、なんかすごくこうあの目の前で佐藤さんの、姿が見えるような気持ちで今聞いてましたけど、こうルーティンを作るっていうのはすごく大事なことなんでしょうね。こう皆さんもあのうなずかれてる方多いですけども、やっぱり一日のルーティンを作る、まあ、佐藤さんしてみると遅番早番ですからこう2日のルーティンっていうんですかね、これはあのやっぱこう、それと創作活動はつながるものですか。うん、そうですね、なんかでも切り替わりますね。なんか僕はね結構喫茶店に行って書くことが多いんですけども、うん、もう頭がその喫茶店に入って座ったら書くっていう、なんかそういうのが できちゃうとなんか自動的にこう切り替わるっていうかね、うん、もう家帰っちゃうとねあの映画とか見てしまうんでね、なんか喫茶店によって、ね、なんか無理やりやれっていうか、もうやりたくないなとか思うんですけどよって書いて帰るっていう感じ。それは1日あの数時間で決めて、それで1日何枚って決めてとか。そうですね、時間ですか、2時間とか決めて、
あとはまあそれ以上はまあいいとこでもやめとくと、うん、次のいいとこでやめとくとあの次の日もいいとこから始まるんで、あの、うん、なるほど、あそれ結構言いますね、うん、いいとこでやめておく、いいとこでやめておくそう、あのね誰だったかな、あの同じこと言ってる人いました、村上春樹、村上さんもそうだと思います、いいとこでやめておくっていうことですよね、はい、あいいとこでやめるのがコツなんですか、あのなんか盛り上がってるとね、あこれはもう一晩中かけちゃうなみたいなとこは禁物ですね、バツッと切んないと、次のもう書いちゃうと、もう次の日わーってなっちゃいますから、何も出てこないみたいな、ってことはないでしょうけども、いやあの詩だとですね、まあ、一編ということでちょっと分量短いんですけども、でも例えば今回この、あのまた最後にお話しますけど、ミャンマー の, あの お, 話お母さんからお話を聞いて8編の詩を書いて、それを、小さな詩集にしてですね、3月に、池袋でイベントがあるときにそれをあの皆さんにお渡しするっていう、そういうプロジェクトなんですけども、そうすると例えば8編詩を書くとなると、自分は8日間あの予定をして、それで朝一編ずつ書くって決めるんですよね。だからそうすると朝目が覚めたらすぐ書くっていうふうにこう自分で決めてて、だからこうあの書いてて、ああ書かなくちゃってなるんですね。で調子の悪い時もあるし、すごく絶好調の時もあるんですけど、だけどこう同じですね、やっぱりそれで一編っていう枠組みでルーティーンを作っていかないと、なんか自分を仕向けられないというか、だから皆さんもあの、一日あの私よりもきちんと暮らされている方多いと思うんですけども、そうやってルーティーンの中に何か書くっていう時間を、30分でも1時間でも作ると、あのそれがきちんと書けても書けなくても分量は書けるような感じがありますよね。そうですね、まあ、だから時間で決めた方がいいですね。時間で決めると、なんか勝手に出来上がっていくっていうかね、どうしてもその枚数とかで決めちゃうと、その枚数まで見たかった時に延々と悩んじゃったりするんで、やっぱ時間で決めてやるといいかなと思いますけど、じゃあその時間 の, あの中でこうずっと生み出されてきた、作品が、今たくさんの方に読まれているわけですが、実際その、この荒地の家族はどういうこのいきさつといいますか、モチーフといいますか、これは震災をやはり経験して2010年にあの書店員としてお仕事されながらも、2017年にまず小説「蛇沼」、これが一番最初の小説になりますか、はい、そのあと2020年2021年と小説をこう発表されていて、でそれで生まれたものということになるんでしょうかね。そうですね、作品のこのなあれだけ見るとこうなんかコンスタントに書いてるようではあるんですけど、なかなか作品と作品の間がなかなか生む苦しみがあって、なかなかあれですか、まあ、震災っていう文脈だとその、まあ、震災の後に僕デビューしてますけど、震災を書こうとはあの思ってなくて、なんていうか、まあ、作家としてデビューしたんでね、震災を仮に、あの書くとしたらどういうふうに書けるのかなっていうのはこう傍らでずっと考えていて、ほいで、まあ、震災とは関係ない小説は書いてたんですけども、まあ、ある時書いてみようかなっていうふうに思って、まあ、書いてみようかなっていうのはその自分の経験をまあ、柱にして書いてみようかなっていうふうので、まあ、最初に何だろうな、直接的に震災の話やっていくのはあの、短編小説を書いて、あそれこそさっきの仙台文短編文学賞っていうところに応募したんですけどね、はいはい、その後にそれでこう何ていうか試してみて、あとはこの荒地の家族につながっていったっていうような感じですかね。なるほど、こう自分の経験というのは具体的に経験なされたことが、あると思うんですけれども、どのような、まず僕は本屋さんなんでね、本屋で本屋なんて言うんでしょうね、あの本屋で本だらけになったあの本の海みたいになった 本屋さんを、まあ、僕は復旧していくっていうような
あの体験だったんですけどもね、うん、僕が震災って思い描くのは震災以降にこうあの、もう書店がまずはもうこう大変な状況になって、そうですね、その後、本屋さんに来るというような状況にもなかなかならず、今の能登半島なんかそうですよね、うんうんうん、そうい う, こう状況にならず、そういう中でまず書店というものの復興という、そうですね、書店、なるほど、お店、まず自分のお店を復活させるっていうなんか体験っていうのがなんかイメージ最初に浮かぶんですね。まあ、その地震があってあの後っていうのはなかなか情報が、実は現地はなかなか、まあ、もちろん福島でもそうですけど、あのリアルタイムで入ってくるというのはなかなかね、何が起こってるのかっていうのも割とタイムラグがあったんでね、はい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 、ただなんかこう考えてるともう結構なんか何も考えられないというかぐちゃぐちゃになるんで、目の前のこう書店の復旧作業をやってくると、なんかこう平穏が心の、ね、平穏が保たれるっていうところがあるんで、あ、震災直後はやっぱりこうなかなか、まあ、もう仙台にいらっしゃってて、それでやっぱりこうさまざま、あの私たち、ね、同じ思いされたと思うんですけど、うんうん、街の中で、実際避難所とか、うん、街中で避難したりとか、街の中でずっと、で書店の仕事は復活するまでにだいぶタイムラグがあったんじゃないですか。そうですね、まあ、割と仙台市内の中では一番早くオープンにこぎつけたんですけども、うん、まあ、2週間とかで、うん、もうかなり早く、まあ、2週間とりあえず開けるみたいな、まあ、本は入ってこなかったですけどね、まあ、うん、もう今あるものを、残っているものを売るっていう感じです。お店にお客さん来られたんですか。それがね、あのいらっしゃったんですよ。あのすごい、まあ、お店どこもやってませんから、なんかとりあえずね、僕は分かんないですけど、その買い物っていうその行動をしたいとか、そういう、もしかしたら動機かもしれないですけども、あの新刊とかね入ってこないんで、本の注文も受けられませんから、ただあるものを言ってもうドッと来られて、ドッと来られて、あの書店員ももちろん、ね、被災されてますから、その出てくる人数も限られてるんですよ。でその少ない人数でなんかもうそのわーってもう本当に七夕祭りみたいな状況っていうのやって、そんなに来られたんですか。来られたんですよ。すごい来ましたね。普段のもう何倍っていう人が詰めかけちゃって、植えてたんですかね。もう何でもいいから、あとはこう、ね、うん、情報をこう触れ、あの新聞求めてたくさんの方並んだと同じ感じですかね。そうですかね。何でもいいからもう買うみたいな感じ、漫画とか、うん、あの、うん、そのうん、なんかこう2週間で書店が復活したっていうのはすごく私聞いてて、あ、仙台の町とね、例えば私は福島市でしたけども、福島の町の大きなこう違いといいますかね、福島の町もね、私1ヶ月ぐらいの様子ずっと見てましたけども、目の前の、今は残念ながらありませんが、中郷のデパートの上の辰巳屋さん、これはもう3日後ぐらいにも開けてたんですよ。それで私があの当時こう詩を書いて、たくさんの方からこうインタビューをいただく形になった時に、辰巳屋さんで場所を貸してくださいましてね、で辰巳屋さん、どうしてこんなに皆さんも被災してるのに場所を貸してくださるんですか、ここ開けてるんですかって言ったら、いや意地でも開けてやるっておっしゃってて、これが福島の意地だってこうなんかおっしゃってたんですね。だけどあとはね、全部閉まってましたね。うん、あとやっぱりね、こう皆さんも地震が起きてこう例えば家の本棚とか倒れて大変な状況だったんじゃないかと思うんですよね。私の家の本棚もそうだったんですけど、私 の職場の、当時は、今名前変わりましたけども、保原高等学校に勤めてまして、それで、上に、3階に図書室があるんですけど、その図書室の本が全部倒れましてね、そして、そこに、残酷にもですね、上のボイラーから水が落ちまして、だから本が落ちて倒れてるところに水がこう、もう浸してるありさま でそれをこう先生たちでみんなこうすくい上げて、一応教室で干したんですね。だから本って、だからこう一冊一冊にしてみますと大変な状況ですよね。じゃあその中でそういうこう例えば一つ一つ体験があって、この荒地の家族の、モチーフが生まれて、この例えばですけどタイトルが非常に印象的だなと思ってまして、で詩を書いてる人間だと荒地っていうのはすごく実は
長編集のタイトルだったり、戦後初めてこう出された詩の雑誌が荒れ地だったり、非常に象徴的なんですよ実は。このタイトルも含めてこう、だんだんとこの、あの物語がまとまっていったんでしょうか。タイトルはね、あの後から決めたんですね。あの、最初はタイトル考えてないんで、あの植木屋の話なんで、あの植木屋っていうファイルを作ってそこで文章書いてたんですけど、まあ、これは最後の方ですかね。もうほぼ出来上がってからあの決めたタイトルで、まあ荒れ地っていうキーワード、もちろんね、T.S. エリオットの荒れ地とかも代表的なのがありますけども、まあ、もしかしたら頭にあったかもしれないですけど、この主人公が見る、ね、風景っていうのが、まあ震災から10年以上経っていて、まあ、こう綺麗に、ね、もう整備されているところで暮らしてはいるけども、まあ、主人公のこう心象風景としては、ね、こうなんか荒れ地としか言いようがないような荒涼とした風景に見えるっていう意味で、まあ、荒れ地っていう、ね、あの単語を持ってきて、まあ、あとは家族の物語ではあるんでね、あの荒れ地の家族っていうふうなタイトルにした次第です。庭師の、主人公がまあ登場しますけど、これどうしてこんなに庭師について、ご自身はでも革靴屋さんだったわけですよね、はい、どうしてこんなに庭師の、こう全てがお分かりになるんですか。庭師はあの僕のね、あの中学校から の同級生で仲いい仲間が庭師をやっていて、されていて、で、はい、まあ、今はね人を雇ってますけど、あの当時は一人親方で、まあ、もちろんこれはねフィクションなんで彼とは関係ないんですけど、まあ、その身近に庭師がいたんで、庭師を主人公にした小説面白そうだなと思って、それずっとねこうストックしてたんです、あのどっかで書こうと思って、それで、まあ、いざ書こうってなった時にこう、まあ、渡りの風景がこう浮かんで、まあ、渡りっていうのは宮城県の、南部の渡りは僕の祖父の実家であってですね、まあ、お墓があるっていうところで、まあ、そこをなんか、舞台に据えて、そこで庭師を置いてっていうとこから、作品を立ち上げたんですね。まあ、やっぱり、渡り海辺ですから、こう風景をこう見渡した時に、あの震災の、名残が濃厚に見えるっていうところで、震災が関わってくるっていう風なあの順番ですかね、そのストーリーを作っていくっていうのは。あの渡りの方行かれたことありますか。こうずっとこう海辺が広がっていて、今現在もあの私も何度か、足を運ばせていただきました。震災後、あの津波で本当にこう風景がほとんど何もないような状況に、全てこう波がさらっていったの状況でしたけども、今だいぶ変わってますか。そうですね、あの、まあ、綺麗にはなってるんですけど、まあ、波が来たとこはその、危険区域なんで、あの、新しく民家はね建てられないんで、まあ、ガランとしてるような状況で、割とその平らなところなんで波がね結構内陸までわーってくるんで、そこが広いんですよ。だからその波が来るところが広いんで、だからその見渡すとその、まあ、荒れ地というは言い過ぎですけど、この荒涼としたところがすごく広々としてあるって感じです。すごくそのこう書かれている中でこう、例えば親方に殴られたり、あるいは家族との、まああの言葉で心の痛みを感じたり、こう痛みっていうのがある意味すごくこう続いて出てきますよね。このことは例えばですけども、こう簡単に痛みと言ってしまうと、あのちょっと一言でまとめてしまっているかもしれませんけれども、こう佐藤さんの一貫したテーマの一つになるんでしょうかね。そうですね、それは、うん、あのなんていうか僕が表現しようと思っていることの一つで、っていうのはそのなかなかね、その人が痛いとか苦しいとか悲しいっていうのがもちろんその心は寄せれますけども、実際には分かんない、その本人が感じてるっていうのはね、その本人が感じてるほどに自分が感じることは不可能ですから、それがどこまでその想像できるかっていうのに興味があるっていうか、あの、その想像するっていうか、その
どこまで表現できるかっていうのでところに興味があります。実際こうその痛みを抱えている生きにくさ生きづらさをこう抱えているそういう登場人物が出てきてこう人間関係も非常に不器用なんですよね。でそういう不器用な中でこういろいろ葛藤を抱えながらもでも時折に登場するその庭師の場面がこう全体をこうすごくこう、緊張感を持たせるというかキリキリとこう、巻いていくというか、このタイミングといいますかですねこうそれがこう文章というかこう文体にも表れててこう、決して緩んだ部分が一つもないといいますかねこう緊密な空間といいますか、この辺りはどういう、 こう、なんか読書体験というかご自身はされていらっしゃるんですか。そうですね、まあ、労働っていうあとはまあ肉体労働っていう意味ではその中上賢治の文学っていうのは僕は学生の時にすごく親しんだんでねベースにはあると思うんですけどもまあこれを書いた時にまあできるだけねその自分が中上の影響から抜けようと思って筋肉描写とか肉体描写っていうのは少し抑え気味に書いてたんですけどねただその編集者に見せた時にもう少し肉体労働を期待したと筋肉もっと筋肉を期待されたということなのでちょっと増強させて筋肉を増強させて筋肉を増強するってどうやって増強するんですか。まずまあ、ちょっと具体的に言うのは恥ずかしいですけどもう肉体の筋肉描写だけをもうバーって書いてもこの作品を置いといてもう植木屋が筋肉を酷使する場面をバーっていっぱい書いてそこからまあ僕がまた客観的に見て いい筋肉をそこに入れていくピックアップしていい筋肉プロテインみたいですね。拭いて作品にもう盛り込んでいったっていうのもうまさに冒頭からそうですね。それ後から冒頭はね後から書いた筋肉なんですこれ。なるほど、なんで後から増強筋肉を増強させて最終項に持っていったっていうような筋肉増強がなければここまでいかなかったわけですね。そうですね、ちょっと抑えてたところがあったんでそれはまあ抑えないで書いてくださいということだったんでね分かりましたということでそう筋肉の部分だけを後に、まあ、入れながらもそれだけ耐えうるその構成であったり、人間関係であったりだと思うんですけどね、うん、そこにこう結局、文体ですからこれなかなか難しいものもあると思うんですけども、そうやってこうどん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 あたかもこう器を作るがごとくですねどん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 こう磨き込んでいくというか、それに何かを足していって磨き込んでいってこう厚みを作っていくというか、なんかそういう、作業なのかなというふうに思いますけども、うん、だけどこう実際こう例えば、ね、先ほどもその、仙台の文学塾にこう足を運んでというお話でしたけども小説のこう書き方を今度もう教えられたんですか。講師はこれからされるんですか。ええ、これからあと今月やるんですけど、教えることが、ね、できないんでねその小説の書き方っていうのはもうあるんなら僕が知りたいぐらいでなんかどうやって書くのかっていうのがね、ま、その毎回だからその作品ごとに違うんですよ。そのアプローチと方法論とね、違うんでねだから、まあ、方法があるなら僕がねお金払ってても聞きたいんですけどそうですね、だから教えられるっていうのはなかなか難しいんですけど実際僕本屋いたんでね本屋行くとね本当にその小説の書き方っていう本がねいっぱい出てるんですよ。ベストセラーの書き方なんつってね出ててもうその人がベストセラー作家かどうか分かんないんですけどベストセラー作家の書き方とかって書いててでいっぱい出てるんだけどもでも実際僕はね書き方を学んだっていうのは実際の小説を読んで身に染みたことが出てくるっていうのが、うん、多いんでやっぱノウハウも読むより、まあ、もし書く人に対して何かアドバイスがあるとしたらなんかその小説自体をこういっぱい読んでいくっていうのがいいかなと思いますけど。あ、実際はこう、実作しながらこう、まあ、合評していくというか批評していくというかそういうこうスタイルなんですかね。そうですね、読んで、その人のこうリズムとかね文体をこう体に染み込ませていくっていうのはいいかなと思ってますけど。
受講、今日もたくさん皆さんこう来ていただいてますけど、これまで受講なされた方でよく質問が多いのは、そのどうやったらこう文章が書けるんですかとか、後でまた質問をしていただいてももちろんいいんですけど、こう文章についても小説についても、例えば書きたいんだけれども、なかなかそれが、こう書き、に至らないという方に、こう例えばこう、こういうことしてみたらどうですかっていうアドバイスみたいなのあります？いや僕もね、その文章をなかなか、ずっと書いてきて、書けるようになってきたところがあるんで、なんか実際こういう作品となって発表されてる文章っていうのは本当一部なんでね、その奥に全然人に読まれない文章っていうのがいっぱいあるんで、なんか例えばエッセイはすごく書かれましたよね。そのエッセイなどはこう、おそらく芥川賞を受賞されてから100本近く書きましたか？なんか話によると100本はね言ってないと思いますけど、何十本とか書いて必ずあるんですよね、はい、その例えば何十本とこう書くこう、書き終えて、私もそういう経験少なからずあるんですけど、どんな印象を持ちました？こうエッセイってだってそんなに、例えば10本近くこう、依頼が来るときは来るんですけど、そんなにこうすごいびっくりするような日常を送ってるわけじゃないですよ。はい、そうなんですよ。で私は新聞にエッセイを書くっていうことが非常に多くさせてもらってて、それで多いときは一月に、7本エッセイ書いたことあるんですよね。それで毎日、そんなにこう特別な毎日送ってるわけじゃなくて、何を書いたらいいんだろうって思ってしまう時があったんですが、でもこれがですね、やっぱこうそういう悩みを突き抜けますとね、本当にもうハイテンションになって楽しくなってきて、4本同時にねこう、書いて、それでこう毎週締め切りがあったエッセイがあったんですけど、4本同時に書いておいてできたものから渡すみたいなことだったりとか、だんだん自分が変わってきたんですけど、今回こうすごいある意味怒涛のようにエッセイの依頼が来られてたと思うんですが、どんなふうに乗り切られました？そうですね、結構そのテーマも締め切りもね、これも若尾さんのこの翔平もそうですけど、締め切りがねもう 2,3 日後とか衝撃的な締め切りを設定されてどんどん来るんで、やっていくしかないんですけど、例えばね芥川賞だけでもう各社からエッセイ来ますから、その同じテーマで10本のエッセイを書き分けなきゃいけないっていう時に、だからなんか視点をね一個なんか別々の視点を設けるしかないんですよね。その書店員としての撮ったとか、作家のこうずっと修行時代からのそこまで行くに至ってとか、こうどっか出発点をこう別々にして書いてました。 なるほど、視点を変えて、視点を、立場っていうか、3日後ぐらいとかありますよね、そのこう中でこう芥川賞を取られて、すぐこうマスコミなどはそれを出したいから、2日3日とか、ね、はいはい、私もちょっとそれ聞いて思い出してたんですけど、昔真帆さん明日までにこう詩を書いてもらえますかってこう言われたり、あ と,、締め切りいつですかって言ったら、じゃあ、7時後の電話いただいて、いつ締め切りですかって、8時までっていうのありましたけどね。なんかそういうのありました、そういえば昔ですね、はい、だからなんかそういうのってあるんですよね、往々にしてね、でもこう視点を変えるというのは一つの方法かもしれませんね。こう視点を変えるにしても、例えば、佐藤敦さんがいるし、書店員としての自分がいるし、今のこう年代を生きている若者 の姿もあるしという、そういうところでこうこう視点を変えてみながら何かを述べていくというのは、こう小説と似てるかもしれないですね。そうですね、僕ね、その例えば短編小説を書くとなったら、文章、先の文章の書き方でいうと、やっぱねすぐ一発目でこう書き始めてうまくいかないんですね。だからいろんなとこから書き始めてみると、でそのうまくいったところを続けていくって感じですか。だから1回でうまくいかないんですよね。こう書き始めても止まっちゃうんですよ。なんか途中で行き詰まっちゃうんで、
したらまた別のとこから書き始めて。あ、そうですか。興味深いですね、それは。うん、こう書いて行き詰まる、行き詰まるんで、それだから一回捨ててまた違う。だ同時進行でさ、なんかいろいろやってみて、でうまくいったとこだけ行くって感じですかね。さっきの筋肉と同じですね。なんでいろいろね。それをこう、やっぱり断片をつなげていく感じですか。いや、もうね、使わなかったのはもう使わないんですよ。そのうまくいかなかった道はもう閉鎖されて通れなくなってるんで、通れる道だけ行くって感じです。なるほど。うん、じゃあこういろいろ執筆過程を経てのことだと思うんですけれど、例えばこう先ほども少しお話をしましたが、まあ震災がきっかけということではもちろんないんですけども、ちょっとそれにこう重ねてお伺いすると、震災から5年後に蛇沼という小説で新潮新人賞を受賞されて、その後また5年ぐらい経つんですかね、大体正確ではないかもしれませんが、いわゆる震災から10年経って、それで短編文学賞を受賞された協会の、これは窓井、教会の窓井、そして2021年が象の皮膚ですよね。はいはいはい、ちょうど5年と10年とこう、まあこうして見れば、歳月とともに発表なされている印象がありますが、書き方はこう変わってきたのか、それともこう、もし変わってきたのであればどう変わってきたか、この歳月とともに、移っていく、まあ文体といったらいいんでしょうか、物語性といったらいいんでしょうか。私もこう詩を書いててそういうものをこう感じることは実はあるんですけれど、ちょっとしたことでも教えてもらえますか。そうですね、どうだろうな、まあその回を重ねるごとにね、うまくなっていると信じたいんですけど、なかなか最初は手探りでやってた感じはあるんでね。まあ、小説、まあ、物理的に時間かかりますから、その原稿紙でね200枚300枚っていうのを書くっていうのは、時間かかるもんなんで、何かそのテーマがあったとしてそれ取り組むのにも、ある一定の時間があって、まあ、ちょっと書き始めるにも時間があるっていうのがあって、まあ、今でもねその試行錯誤してるっていうところがあるんで、どういうふうに変化していったかっていうのはなかなか難しいんですけども、象の皮膚っていう小説では、まあ、それこそ本屋さんが主人公ですから、まあ、まずその自分の経験を割と忠実に書いていって、でなんかその荒地の家族は本当になんていうかフィクションとしてこうジャンプできたかなっていうような気がするんですよね。なんか漠然としてごめんなさい。こう例えばそれはこう、自分の中で、いわゆるその大きなこう震災というものがあって、まあ、今回もね能登半島の、震災などあって、またすごく呼び覚まされるものがありましたけども、そういうこう、厄災というふうにこうだいぶこの小説の中でも登場しますけども、その厄災があって、そこから5年10年という中で、こう私は実はこの皆さんにお配りした中で、こう書かせていただいたんですね。ごめんなさい。佐藤の筆先は簡潔にして豊かである。若々しくしなやかで小気味よい。一段の上ですね。しかし時折に研ぎ澄まされた合口のようなものがやってくる印象がある。一行一行の懐のようなものがとても深い。息子、母、仕事先の同僚、幼なじみ、さまざまな人物たちの織りなす暮らしの模様にそれぞれが抱えた喪失感の奥行きが見える。余剰を許さぬ書き方で深まりゆく何かを捉えていく独特の文体と、透徹した眼差しによるものだ。何を書こうとするのかではなく、何を書こうとしないのかという潔さが全体に満ちる。と書かせていただいたんですが、ありがとうございます。今読んでも素晴らしい書評ですね。素晴らしいですね。ありがとうございます。4回目の拍手をいただきました。いや素晴らしい。こういうふうにこう何を書こうとしないのかとい こうそんな印象が、ね、読み終わったと伝わってきたんですけど、これはその歳月と
変遷と自分の書き方の変遷の中で、つながるものでしょうか。そうですね、まあ、自分とやろうとしていることがだんだんうまくいくようになってきたっていう感じです、感じがしてます。でその自分がやりたいことっていうのは何かというと、できるだけその物語をね、描写をそのままゴロッとこう提示したいとは思ってるんですよ。つまり僕とか主人公がこう感じたとか、まあ、悲しいとか痛いとか、そういうのは苦しいとかね、そういうのは言ってしまうとあれなんで、できるだけそこはまあ怒ってることのままを提示、ゴロッとなんていうかね、物語で提示できるようにやれないかなというふうには思っててね、なかなかでも難しいですね。その小説っていうのは、映画とかね漫画よりも僕ねこう深く共感できるものだと思ってるんで、その自分文字だけで提示されたものを読んで自分の経験とかに、当てはめてね、冒頭馬子さんがおっしゃったように自分の経験をこう当てはめて深く入っていくっていうところがあるんで、そのためにも自分がこう何かこう答えを出してしまわないようにっていうかね、してなんかなんていうんですかね、できるだけそのありのままをこう提示できるようにっていうのは、それがなかなか難しいんですよね。それがね、逆に人の感情とかをこう読めるっていうのはその小説の醍醐味でもあるから、その、どう思ったどう感じたっていうのをね、だそこのバランスが難しいんです、その感情を描くっていうのは、答えを出さないっていうお話でしたけど、そこは例えばそのまま私たちのこう抱えてる感情に、ありのままそのままにこう、描こうとしてる姿と見ていいということですか。そうですね、僕がだからなんていうかね、目に見えてるものしか描けないっていう、さっきの人のねこう痛みとか悲しみというのは 100% 理解するの難しいですから、うん、できるだけ理解しようと思って、書くけども、そこは例えば馬王さんの気持ちを僕はこうだって言ってもね、それは絶対、正解はないですから、できるだけ押し量るっていうような態度で書いてます。そういうこう例えば私たちがこう抱えているこの感覚や感情ってこう、まあ、漠然とねお話をしてしまって言うとちょっと抽象的すぎるかもしれませんけれども、やっぱりこう確実に歳月時間は経っているわけで、例えばそれは震災後でもあるし、あるいは私たちがこう、まあ、もっと遡れば生まれ育ったってこともあるし、戦争からとか例えば家族の出来事からとか、その後のこう、様々なものの時間、その後を生きているということにこうなるわけですよね。それで私たちがこう抱えているものでこう生きつかない語り得ない感情というものがこうあって、そこにこう何を書かないかということは、何をこう通って答えを出さないかということなのかなというふうに思ったんですけれど、そうですね、おっしゃる通りですね、なんか通うっていうのが大事ですね、なんかその書いてみて通ってみるっていうのは大事っていうか、小説でやろうとしていることだし、小説はそうあるべきかなと思います。この荒地の家族をね、またその話をこう、いろいろこうひっくり返してしまうとね、なと思うんですけど、これは問うということで、しかも答えを出すというものでもないと思います。でもそこで改めてなんですけど、例えばこの登場人物でやはりこう震災後を経験してたくさんの方がこう、まあ、亡くなった、そして身近な人も亡くなっている、あとは友人も最後こう自殺をする、それだってやっぱり津波というものがあって家族を失ったということももちろんこうあって、その友人は明夫君でしたっけ、自殺をしてしまいますよね、そういうこうものに対してこういうことがあった、辛いことがあった、だから私たちはこう経験してそれでも前に向かっていかなくてはいけないっていう、そういうこう言葉でくくれない何かというか、そういうものをこう描こうとして、例えばなんですけど最後白髪になりますよね、主人公が、この辺りは私何度読み返してもこう鳥肌が立ちました、
この辺りは最後どうして白髪に。いやそれはちょっと分かんないんですよ僕ね。本当になんていうかこうだって言っちゃうとねあれなんで、ここはあの読者に任せしたいっていうところなんですけども。なるほど、やっぱりそういうふうな、ところでは最後こう自分の筆がここまで進んだという感じなんでしょうかね。そうですね、まあ、それでよかったかどうかは分かんないですけども、うん、その途中までね僕は先最後とか決めないで書いてるんで7割とか書いたところでねこれは どこにも行き着かないなと思って困っちゃったんですけどね、こうどうにかあそこで終われたっていうかね、まあ、終わるしかなかったというかそういうところなんで、まあ、あれでよかったかどうか分からないですけども、解釈はでもそれぞれ自由に読んでほしいなっていうふうには思ってます僕は。今のこうちょっとお話と少し重なるかどうかなんですけども、その、こうまあ、今は現在も小説次回作も取り組んでいらっしゃると思うんですけど、この全体 その小説の可能性というか、そして自分で自分を語ることもなかなか難しいと思いますが、佐藤敦氏の可能性というかこうどういう、こう次回作の展望と小説の可能性というのを感じていらっしゃいますか。そうでなかなか難しいですけどね、可能性という面では、まあ、僕はもともとね小説を書こうと思った動機としては僕は映画も漫画も大好きでしたけども、その小説が一番こう深く共感できて、そこでこう癒されるっていう経験をねしたんでね、こうまあなかなか大変だけどもこう一番どうしようもない時に、癒しになるのがこの小説だったから、その小説を自分で、書くことができたらいいなと思って書いてるんですけど、なのでまあ可能性としては僕なんていうかもっとね長いものを書いてそれこそ深くね物語に入っていくようなあるもっと長いものを書いてみたいなっていうふうには考えてます。今構想中のものもあるんですか。構想中、そうですね、今短編とあとは、まあ、同じぐらいの中編小説を、まあ、書いてるんですけどね、ちょっといつできるかわからない、まあ、短編はでも締め切りがあるんでね果たさないとあれなんですけど長いのは締め切りがないんでできたら渡すみたいな感じで、まあ、その他にこう例えばなんですけど先ほどですね一番最初にその、旅行の、ライターもされていたとか、あと革靴のお仕事もされていたとかいろいろありましたけども、そういう意味では他のお仕事もこう入ってきますよね、小説以外、でエッセイも今ねその数十本書かれたというのもありますけど、この間 その京都に行ってこう、あれは新潮でしたっけ。あ、週刊誌、週刊誌新潮 で連載をされてますよね。まあ、連載ってわけじゃないですよ、ライターさんが別にいて、佐藤が京都を訪ね、おすすめの場所を訪ねるみたいなニュアンスですかね、そのあたりはあれですか、やっぱりこう逆に言うと昔 の、自分がと蘇って、あ確かに、こう写真見てる限りだとツイッターなどに結構上がってるんですけど、写真見てる限りだとこう心の底から楽しんでる感じが。あそうですね、旅行は大好きなんで、まあ、今日もね来れて嬉しいですけどそれでこう例えばそういうこういろいろな仕事をこう重ねていく中で、まあなんて言うんでしょうね、こう新しくこうやっていく自分の仕事がまあ増えていくと思うんですよね。でその作家としてなんですけども、こう実際こうたくさんこれから本も出されていくっていうことももちろんあると思うんですけど、やっぱりこう何でしょう、働くというか仕事というか、まあ書店のお仕事もされて余計感じることかもしれませんし、小説を書くということをずっとこう傍らに置きながらお仕事されてきたってこともあるんですけど、改めてこう働くっていうのは、どういうふうなものなんだというふうに、この荒地の家族でもね、実はこの追い詰められていく主人公は必ず庭師の仕事に戻っていくんですよね。それで家族が
まあ、アレジの家族で象徴されるようにですね、家族が追い詰められていけばいくほどこの主人公は、それを解決することはなしにまたこう庭師の仕事に没頭していって、自分はとにかく目の前の仕事をやり続けるしかないんだって、さっき実は佐藤さんが震災後書店員として書店 の復興復活をかけて、とにかく目の前の書店の仕事をやるしかないんだっておっしゃったのとなんかこう重なって聞こえたんですけども、こう実際この主人公はそれでの、不器用な生き方しかできなくって、状況としては好転はしていかないですよね、うん、そういう意味では働いて一生懸命働いてるんだけど、こう、思った通りの場所には行けない人物がみんな出てきているですよね。どんなふうにこう思われますか。そうです、でも、まあ、みんなそうじゃないかなって僕は思ってて、もう全部ね思い通りうまくいったという人はないと思うんで、みんな何かしらこうなかなかもう何にもうまくいかないけど、とりあえず日常のことだけはやっていくっていうのは変わらないんでね、僕もなんかそんな感じだったんで、本屋やって小説書いてっていうのね、なかなか何にもうまくいかないけども、まあ、日常をこなしていくっていうような感じで、まあ、そこは結構現れてるかもしれないですね、その庭仕事に、庭仕事に書店 書店の毎日が日常としてなんていうか、日常のやっぱりこう仕事をこう繰り返していくことでだんだん取り戻していくっていう感覚がすごく書かれてますし、佐藤敦さんもそうだったんでしょうね。そうですね、日常っていうかね、仕事をやっていくっていうのが大事かなって思います。はい、どうですか今、1時間経ったんですが、改めてこの皆さんとこう今日は向き合って、ね、佐藤さん、佐藤さんのこう体の中に福島の血が流れているということを改めて私は感じてますけども、いかがですか。あ、僕も感じました。どんどん私の誘導尋問にこういざなわれてる感じしますけれども、強く感じました。仙台から福島に、ね、例えば在住されて作家活動するとか、そういうところもこう視野に入れて見られたらいかがですか。そうですね、それも視野に入れながらこれからは生きていかなきゃいけないなと思いました。いやっていうか僕ね、5度目の拍手が起きてますけども、割と小さい時はこう転勤とかあってね、転勤としてますが、はい、割とね東北、まあ、住むとかっていうのもまあ考えられますけど、はい、舞台にしてね、いろんなとこ書いてみたいっていう動機、まあ、モチベーションはあるんですよね。郡山にこう来られていて、それで実際 今も今はあまりこう、郡山に来られるという機会は、幼い頃はよく、そうですね、今年おじと親戚いるんでね、郡山におじがいるし、はい、母親の母親の、実家のお墓もあるんで、お墓参りして、おじの家行ったりっていうのはあります。うん、ああ、そうですか。こうやっぱりそうすると幼い頃の郡山の風景とか、おぼろげながらこう覚えていらっしゃることももちろんあると思いますし、あと今おっしゃったように宮城、岩手、秋田ってお話もありましたけど、その佐藤さんが描きたいその東北っていうのは、こう簡単に言えないことだと思いますけど、ここで簡単に言ってみると、どんな風景ですか。どんな風景、そうですね、割とね広大なんで、東北地方広大なんで、僕テレビのね大河ドラマなんか悪口じゃないですけど、見てると割とこう東北飛ばされちゃって描かれること多いんで、例えば明治維新のね大河ドラマとかあったとしたら、東北でまあこんなのありましたみたいな感じで、あとあっという間にね、あっという間になんか矢印とか地図でこうわー説明されて、こんな広大なのに、だからそこへなんかこう見えないところをこう描いてたら面白いかなと思いますけど、東北のこうやっぱりものでしか描けないというか、その暮らし、そしてこう今回は渡りを中心にね、渡りを一つこう土地として描きましたけども、その土地にこう眠ってるものというか、
土地がから感じる何かというか、そういうものはやっぱり各モチーフとしてありますか？そうですね、そこを一見何もないとこからこう掘り起こしていくっていうのはそれ面白いかなって思います。何もない、本当に渡り何にもないんですよ。渡りは本当に何もないんで見渡す限り、そこでなんかだから小説書けたっていうのは良かったなと思いますけど、やっぱりこう私もですね、冒頭にお話をしましたけども、このミャンマー の, そのお母さんとですねやり取りをこの、させていただいて、年末から先週までこうさせていただいて、それでのお話を伺ったんですけど、ミャンマーに戻りたいけど戻れないわけですね。それはそのクーデターの後の皆さんがご存知のような状況になっていて、それで、例えばなんですけども、今やっぱりその子育てもできない状況であるということと、あと男の子だったら徴兵という問題があったりとか、いろんなことがあって、とにかく医療の問題も危機を迎えているそうなんです。だからいろんな問題があって、ミャンマーでは子育てできないし帰れない、そして日本でこう暮らしているんですけども、やっぱり日本でも賃金が安かったり、さまざま苦労されてるんですね。であと、こう一生懸命子育てしてるんですけど、やっぱりお母さんたちはすごく悩んでるし、そこでこう、やっぱりどうしても生まれた命なんですけど、中絶しなくちゃいけないとか、そういうこともたくさん経験されててね。それでこの荒地の家族の中でもこう、人物の千佳子さんという人物がやっぱりお腹の子供が産めなくてすごく、悩んだ末に、主人公のユージさんと、別れてしまうという場面が描かれてますけれども、その、お話を伺っているとね、こう子供さんをどうしても産まないと選択したお母さんもいるし、産むというふうに選択したお母さんもいるし、それで、産もうと思ってそれを決めたきっかけというのが、こうやっぱお腹の中にこうもう一つの心臓の音が聞こえると。でその心臓の音が聞こえて、その音を聞いた時に、もう涙流しながら産もうと思ったんですっていう話を聞いたりしたんですよ。だからこうすごくこうそういう新しいもう一つの命の、音っていうんでしょうかね、その心臓の音なんですけども、それはその心臓の音でありながらも、もう一つこう自分を励ます音でもあるし、なんかそういうこの新しい命の授かりに、あって、のアジアから来ているお母さんたちは大変苦労しているというのがね、感じられて、それを私はこう毎朝私は学校の仕事をしてますから、朝起きてこう顔を描くんですけども、出勤がだいたい6時50分なんで5時に起きて、6時50分まで書いたら学校に行かないとなんないんですよ。なので、大体1時間50分の間にまとめなくちゃっていうことでやってて、もう時計の針見ながらですね、6時半ぐらいになるとなんとかしなくちゃってこう思いながらこうやるんですけど、締め切りがこうギリギリになった時ってなんか妙にこう頭が冴えてくるというか、なんか決まらなかったことが決まるというか、そういう不思議さもね、すごく味わったりしていました。そういうことってありました、これまで？そうですね、本当に仕事が重なって、ピークの時はそういう話があったっていうのはかすかにあるんだけども、それを受けたかどうかっていうのが忘れていて、あれなんか締め切りすぎたけど来てないんですけどっていうのが一件あって、受けたってことになってたと思って、もうその時点で書き始めた時締め切りすぎてた時はありましたけどだからその時はもうね、1日で書けるもんなんですね。もう追い詰められればね、書いてすごい親しみやすいですね本当に嬉しいです。それで、別の方からお話を伺ったんですが、この方はですね、お父さんが活動家で、
それで逮捕されてしまって、それで獄中にずっとこういて釈放はされたんですけども、もうなんかこう自分の名前もきちんと言えないぐらい衰弱していて、それで娘さんのあのことをこう娘さんだとこう識別できないぐらいだったそうなんです。それもあのお母さんお話を伺いましたが、あのすごくショックだったというお話だったんですけど、その方はですねご自身もミャンマーを伝える活動をしているんですね。それであの日本の母というふうにミャンマーの皆さんから言われている活動家なんですけども、クーデターの後にどんなにひどい状況だったのかということを、とにかく私は今日本にいるけども発言を続けていく、そして言い続けていく必要があると思っている、そしてこの悔しさや悲しさを記録として残しておきたい、そうするとそれを若者たちが必ず受け継ぐ、でこんなふうにおっしゃったんですね。残したものが多ければ多いほど必ず拾う人がいる、これを信じてるっていうことなんですね。だから今一生懸命悔しい思いをしてるけど、悲しい思いをしてるけど、それをきちんと発言していって、それを残していって、それが私たちが多ければ多いほど必ずどこかで次の世代の人が拾ってくれると思うということなんですね。これは私はやっぱり震災後活動しているもので、そのままそれが自分の心の中にこう当てはまったんですけど、佐藤さんはですねやっぱりそういう、こうあの意味では震災文学というか、震災文学という言葉がこの10年の間十数年の間流行りましたけども、震災文学としての一つのこう真骨頂の作品なのかなというふうに思ったんですね。けどこうそれにこう変わらず記録するというか、この今のこの状況、この東北の状況を記録する、伝えていく、そんな思いというのはどこかにあるのかな。そうですね、僕、この講座の、ね、テーマがアクションということだったんですけども、アクションという意味では、さっきもちょっと言ったとおり、小説というのは物理的に長い時間がかかるというのがあって、それを、ね、例えば事実を、ね、事実の通りできるだけ従って伝えるという報道、いわゆるニュースとかね、ジャーナリズムの仕事とは違うんで、その分はその小説でしか拾えないところっていうのがね、あると思うんで、それこそね、こう渡りのこうなかなか見えないところと人の生活とか、そういうところを拾える可能性は小説にはあるかなっていうふうには思っていますね。なんで見えない人の、ね、暮らしというかね、そういうものをこう小説の可能性としてすごくこう感じていらっしゃるし、この小説自体書かれてきたものにもの佐藤さんの筆からそれを感じるんですけど、こう第一部が1時間と15分になりましたので、一応ここで第一部締めたいと思うんですけども、今日もたくさんお集まりでいらっしゃいますけど、読者の方に、あと、これからこう小説を書きたいという方が、そしていたとして、何か最後メッセージをいただけますか。これ無茶ぶりですよね。いえ、とてもです。無茶ぶりだと思っていつもやってるんですよ。書きたい、そうですね。僕はなんかその特別な何か能力があってこの小説を書いたわけではなくて、やっぱりこう読んできたね、その近代文学とか、あと戦後の中上とか大江健三郎を読んで、なかなか自分なりに受け取ったものをこう外に出しているだけっていうような感覚があるんでね、だから今こうもし書きたいという方があるんであればね、その自分が読んできたものから出てきたものをこう書いていくっていうのがなんか自然なのかなと。だから僕がその今たまたま何かのこう特技があって生み出したというよりは、こうなんか受け継いできたものをたまたまここにいる中継地点みたいな感覚でいるんですね。だからそんななんか特別なものではないかなというような感じをしてます。はい、
ね、ありがとうございます。非常にお人柄が今日、親しみ深く、今日福島の皆さんでこうやってお話をするのが、本当にこう初めての機会ということなんで、これで佐藤さんを我々福島で独り占めするというふうな状況で、もう一度こうやってお話をさせていただいたらですね、これからも何度も足を運んでいただきたいと思ってますし、同じ血を感じましたというふうな勝手ながら の感想ですけれども、だけども本当にこうお人柄素敵な方で、私もお会いしてすぐそう思ったんですね。その式の後、なんか中華料理屋さんにね行って、それでもう受賞後でしたからもう大変な人気で、それで私は佐伯和美さんと先に中華料理食べて出来上がっていたんですけども、そしたら後から佐藤さん来られてね、それでこうやって写真こう佐伯さんとこう何人かと写真撮ってたら、後ろで佐藤さんがこうやって何か食べながらねこう V サインしてたんですね。これ見た時になんかあ面白い人だなと、お人柄がねこうとても、素敵な親しみやすいお人柄でいらっしゃいますが、しかし、本当にここに今日も話何回も言いましたけども、簡潔でそして、豊かで、研ぎ澄まされた文体をお持ちで、しかも、懐の深い、そして何か大きなものに私たちを向かわせて、くれるような、そんな誘いの力を持っている、そんな文体小説、これからもたくさん残していってほしいと思います。佐藤敦さんでした。ありがとうございました。どうもありがとうございました。ありがとうございます。第1部ですが、ここから5分ほどですね、5分ほど休憩しまして、これで終わりではなくて第2部になります。今日たくさんお越しでいらっしゃいますので、できる限り質問を受け付けたいと思いますので、ぜひ質問等々お寄せいただけたらと思います。じゃあちょっと休憩いたしたいと思います。ありがとうございます。あっという間の休憩が終わりましてそれで、たくさん質問を頂戴しましたので、詩人のいる博物館ですね、最初は1時間30分だったんですね。ずっとこうねお越しくださってる方は大きくうなずいてますが、それがいつしか2時間となりまして、今回の今年度の第1回目は多分2時間30分ぐらいやったんですよね2時間に設定して30分オーバーしているという状況は変わらずなんですけどもですね。でこの今日の質問の今のシートを拝見して、中身はとても濃いので、今から1時間半ぐらいはいきそうですねということなんですが、皆様 お時間の予定も終わりだと思いますので、できる限りこうコンパクトに質問をさせていただきたいなと思っております。まずですね、こうやっぱりこう小説についてのご質問がまず多くあります。少しコンパクトに質問させていただきますと、小説の改めて読み方のコツを教えていただきたいということと、あと、小説が一番癒されるとのことですが、小説を書いていて癒されることはありますか。なるほど。と一番嬉しい時間はどんな時ですか。一番こうハッピーな時ですね。佐藤さんがこう一番こうお花畑の蝶々がこう飛んでるようなこう感じといいますかね。どんな時ですかということですね。あとこれに付随しまして、手書きのパソコンで小説を作る、手書きとパソコンで小説を作ることの違いはありますかということですね。はい。少し多岐にわたりましたが、教えていただけますでしょうか。そうですね、コツはと本を読むコツに関しては、ないんですけどもないって言ったら人生は限られてますからこの短い人生の中で好きな本を読まなきゃいけないんで、やっぱりこう、合わなかったらもう次行った方がいいっていうかね、もう逆にもう読んでこう入ってこなかったら、やっぱり合う合わないあるんでね、はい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 、そこはもう
読んで、あとはその本ね結構ね高いんで買うとどうしてもねこう買った分を取り戻そうとして全部読もうと頑張っちゃう。さすが書店員のなんかそこはねもう諦めて、はい、経験のあるお話ですね。あとはもう買えば自分のものなんで、はい、それはねもう本はね、はい、全部読む必要ないんですから、その最初冒頭いいねと思ったらもうそれでもいいですし、あと最後だけ読んでね、あいい終わりだねみたいな、あとは好きな作家だったらねもう何回もこう同じとこ読んだりもしますけども、なんかもう自由になんか別に全部頭からね尻まで読む必要はないといえばないんでね、広い読みでもいいってことですね、例えばね、はいはい、なんかそういう自由な使い方で接するっていうのをすると、はい、なんかちょっと楽になるかなっていう感じはします。あまりこうプレッシャー感じずに、まあ本当に、はい、友達のような感覚でこう、なんか冒頭もう10回ぐらい冒頭から読んでる本とか、ねいや僕もあるんですけど、さっきちょっと冗談半分にお話したんですけど、村上春樹の小説僕も好きで、佐藤さんももちろん好きなんですけど、長編はなんか最後まで読み切っていなくて、どうしても途中で喋ってるうちに気づいたんですよ、途中で終わってるなお互いっていう、例えばの1984ですから、ね、僕はやっと今、3巻目に入ったところなんですけど例えば真ん中ぐらいまだ読んでるんだけどっていう声はやっぱりありますよね、例えばね、はい、あるんでね、そういうことでいいんですよね、逆に、そういうことでいいと思います。はい、私はオーディブルってあって、これをこう聞くのがとても自分好きで、また本を読んでる感覚と違う感覚になったり、あとねこう朗読の練習にも実はなったりして、はい、楽しんでますけども、こう書いてて癒されるってことは、書いてるのはもちろんね書くことで癒しは ありますね。それこそはかどった時なんかはね気分がとってもいいですね。2時間例えば書くって決めてはかどるとすごくこうすっきりするっていうかね、仕事をした感が仕事した感が今でもそういう意味では時間決めなくてもいいわけでしょ。でも付随した仕事が結構いっぱい来るんですよね。そうですね、だから結局同じなんですよね。同じなんですよ、だから結局は朝、何時間夜何時間ってもう決めてかかんないとそこが侵食、書店員時代と変わんないじゃないですか。変わんないんですよ、だから、そこを侵食されないようにこう死守しながらやっていくって感じです。なるほどなるほど。じゃあ元の お仕事とやっぱりこう経験は同じっていうことですね、今も。そうですね、はい、私も書いてて癒される時がやっぱりこうあって、で楽しい場面を書いたりするとすごいこう書き終わった後、そのことを思い出すんですね。もう書くと思い出すんですよね。逆に苦しい時ってありますか。苦しい時は逆にだからはかどんなかった時はね苦しいんですけど、2時間でも例えば決めてるんで、もうその2時間例えば3行をね何回も消したり書いたり消したり書いたりしてもう2時間経っちゃうとかもあるんでね、それだともうなんかあまり達成感もなく終わりみたいな、とろに終わりますよね。私は二日酔いの時ですねウイスキーと日本酒ですね、やっぱ会津の地酒を飲むことにしたいと思いますが、この中でこう、手書きとパソコンというのは区別されていらっしゃいますか。そうですね、手書きで前はねデビュー前は手書きで書いてそれをパソコンで書いてまた手書きで書いてとかねいろいろやってみてたんですけど、今はもうほとんど、パソコンというかワープロみたいなので文字をバーッキーボードで打ってね書いてます。っていうのはそれ早いんで、もうなんか時間の制約が今はあるんでね、早い方っていう効率のいい方っていうのでパソコンにしてるっていうだけです。だからこだわりっていうのは特にないんですよね、はい、もうだからもう早くあれそのまんまお話しされてる印象あるんですけど、やっぱりこう何かこう我々手書きにちょっとこうこだわりがあってそういうのをちょっと期待してるんですけど、それ全然ない。そうですか。いやこだわりはねないですね。ないかな。はい。でもなんかこう書いててそのこう手書きとパソコンのこう最初は違いがあって書き分けされてたってこともあった。そうですね。ノートにねバーって横書きとかで書いてたんです。大学ノートとか買ってきて。じゃないとなんかねこううまく思考の流れと書くのがちょうど良かったんですね。でも今はなんかねもうだんだん慣れてきたのかその書くっていうことにね、だからその最初からパソコンに向かうっていうふうに
できるようになったのは、その核っていう段階があったからっていうのは感じてますけどね。やっぱり私の先輩はですね、必ず手書きで書く先輩が、あの詩ですけどいらっしゃってて、で、どうして手書きなんですかって、こう今だとやっぱりパソコンですよね。だけどその先輩はあの手書きにこだわってて、でだってさ、番号君、こうパソコンだったらさ、アウラがなくなっちゃうじゃんって言われたんです。あの、まあ、オーラなんですけどね、こうその書く、こう書くその、あの何かこう肉質に込めるそのアウラといいますか、オーラといいますか、そういうものをすごく大事にされてる、あの先輩がいらっしゃってて、なんか今お話を伺ってて、なんかやっぱそういえば手書きでこだわってる方も何人かいらっしゃったなって、あの思い出しました。あの、井上荒野さんのお父様の井上光晴さんは、あの私が一番先に、先ほどね文学講座の話ありましたけど、私も一番最初に井上光晴さんの文学講座に行って書くことに目覚めたんですけど、あの大学ノートに本当に小さな字でこう横書きで書いて、それで編集者に渡してましたね、でその横書きも本当に小さい字、私見せていただいたことあるんですけど、本当に判読できない小さい字なんですよ。だけど、それがあの編集者の方は全部判読できて、それをこうあの文字起こししてて、まあパソコンなどない時代でしたけどもね。あと面白いのはですね、あの、黒字と赤字で書き分けられてるんですね。で黒字でこう書いてるときはあのずっと黒字が続くんですけど、途中から赤文字になるんですよ、赤ボールペンになって。でこれは先生、あのどうして急にここで赤いんですかっていうと、気持ちが乗らなくなったときに赤ボールペンに変えてそれでこう書くんだっていうことなんですね。なんかだから手書きは手書きで、やっぱりそういう、こういろんな流儀というかルールというかですね、あの、面白いなって、そういうこうなんかあのエネルギーというか念のようなものがですね、肉質に宿るんだなって、先生のノートを見させていただきながら思ったことがあるんですけど、あとこれ、ですね、先ほど の, あのお話の中のこれも質問だと思います。一つの文章を書くのにどれぐらいの文章を捨てているんですかっていうことですね。あ、それは本当そうですね、はい、あのまあ、3歩進んで二歩下がるっていう歌がありますけども、そういう感じですね。なんか3枚書いて1枚残るっていうか、まあ僕体感的にはね、実際はその5枚書いて1枚残るっていうような感じですかね。あ、そうですか、4枚は捨てちゃうんですか。そうですね、書き直すって感じかな、何回も書いて結局はその枚数はいっぱい書くけど残るのは本当に一部って感じ。なんかそれを手書きで書いて、うん、で1枚だけ残して4枚は博物館の方に送って将来展示していただくといいかもしれませんね、捨てられた原稿たちあ、じゃあ5枚書いて1枚しか残らないんですか。そうですね、大体そんなもんですね。あ、すごいですね、やっぱ、まあ、こうもしそのすぐねパッとこう完成稿に近い人書けるそういう文章を書ける人も作家もいますいると聞きますけどね、うん、僕はね、うん、なんか効率悪いんでね、そのいろいろ書いていいとこだけ取っていくっていう。エッセイでもそうですか。エッセイももっと効率いいですけど小説よりは、うんうん、でも多く書いて削っていくって感じですね。なるほど、なるほどね。それは こうある意味こう詩を書く産業もそうなんですよね、うんうん、結局書いて削っていくっていう、うん、やっぱり我々短詩系といいますか短い形にどうしてもなりますから、どうしてもこう削っていくっていうことが、うん、必ず付きまとうんですけど、作業として。だから削るの大好きなんですよね、うんうん、だから書いて削るのが日常茶飯事って感じなんです。だからそういう意味でもね、なんか今伺って、でも私がいろんな作家の方から伺ってて5枚書いて1枚しか残さないっていうのはかなりな遂行の、まあ、無駄が多いっていう押して叩くと書きますけどね、かなり押して叩いていらっしゃるんだなと思いましたけど、はい、どうして高校から急に読書に興味を持たれたのでしょうか。今は東大生でも本を読まないように思います。すごいリサーチですね中学2年生のメイは、これもう一回具体的ですが、本には興味も示さず漫画しか受け取りませんということですが、どのあたりから急に、高校時代からっていうお話でしたけど、そうですね、どうしてなんでしょうかということですね。はい、本はね、
本に対する憧れはあったんですよ。僕はあの体を、ね、動かす方が好きな子供でしたから、中学の時とかは逆に本に憧れはあったんですけども、まあ、よく読まなかった。できっかけはあのそのクラスメートがね図書読む人がいて、本をたくさんでたくさんいつも借りてるのを見てて、あの図書館に、あ、図書室か、図書室にあの本返しに行くのを付き合わされて、なんかそれこれが面白いあれ面白いとか言われてるうちに、その読んでみたら本当に面白かったんで、あのまあいわゆる有名なあれですけど宝島とか、あのなんていうか有名な秘密の花園とかね、あの中学校の本棚にあるような本でしたけども、それもまあ面白いなっていうのがあって、なんで高校入ってからは自分で選んでね、あのいろいろ読んでみるようになりましたっていうきっかけです。これはやっぱり、ま、漫画とかあの、そういうものが最初はすごくお好きだったというか、その話もねされてましたし、今も漫画もねあのお好きだと思いますけれども、その、なんか切り替わりみたいなのあったんですか？そうですね、やっぱりこうすごく感情があのすごくこう共感できるっていうのは小説かなっていうような、感じがして、まあ、自分のこととして読めるっていうかね、映画だとどうしてもこうなんかすごい違う世界のその物語で見てるって感じがしますけど、小説だと一番なんかこう自分のものとして読めるっていうような。映画もやっぱりだいぶご覧になられる、物語というのはその映画からもこう吸収しているようなところもあるんでしょうね。そうですね、私はですねあのやっぱり、今の方がやっぱ本を読んでるかなって感じがして、こう、まあ、もちろん本は読んでましたけども、小学校中学校そんなにこうきちんとした読書家ではないですし、高校もそうですけども、そんなにこう たくさん本を読んで今現在にたどり着いているわけではないんですけど、のすごくやっぱり音楽が好きで、音楽をとにかく聴いていて、ミュージシャンになりたいなと思って、いたこともあったんですけど、全然でも楽器も楽譜も読めないんですよそれでミュージシャンにただ憧れていて、いうことがあったんですけど、けどこう音楽をずっと聴いてて、いつの間にかですね音楽よりも、本を読んでる方が好きになったんですね。だからこんなにこう音楽を聴く、人だったのに、だんだんと音楽と向き合うというよりはなんか文字と向き合うような。で漫画もそうなんですけど、漫画もこうすごく好きで読んでましたけども、いつの頃からか同じなんですけどね、あの漫画よりもやっぱり本の方が自分に合ってるなって思い始めたのは、でも本当成人してさらに経ってからですね、やっぱ自分でこう仕事して給料をもらうようになってから、本を買うようになったかなと思うんですね。ただ今でもこう思い出すこと一つありまして、高校時代にこうすごく思い悩んだことがあって、そういうことありませんでした？高校時代悩んで、もちろんありますね。いやなんかすごく悩んだことなかったですか、高校時代は？ええ、ずっと悩んでました。それまた私が誘導尋問してません？すごい悩んだんですよ。それでこうちょっと学校も休んじゃったことがあって、しばらくで、休んだ時に、まあ、3日4日ですけども、こう休んだ時に、ちょうどこう本棚にあった小説、太宰治の小説があって、でそれは読んでなかったんですけど、なんかそれをこう読んだんですね。で読み始めたら、なんかもうなんか自分が何か求めてたと思うんですけど、もうこうずっと文字をこう追いかけ続けてて、さっきね、佐藤さんがおっしゃってましたけど、なんで本って文字が右から左にちゃんと並んでてでどこ開いても全部文字が並んでるみたいな、書店員であって作家である、佐藤さんがおっしゃるお話だと思えなかったんですけど、こう本は本当にこう好きなところ一節だけ読めばいいとかね、
なんかすごい貴重なアドバイスいただきましたけども、私もなんかこう読んでて続かなかったんです。でもその時にこうなんか学校をずっと休んでたっていう気持ちもあったんでしょうけど、こう読んだらこうずっと読んでるうちに何を読んでるのか、そしてどこを読んでるのかで、言葉の意味もちゃんとつかめてなくて、ただ文字だけをこう目で追いかけてて、でずっとこう読み進めていくうちに涙が出てきて、それで涙がこうひとしきり泣き終わってですね、で本を全部こう読み終えた時に、なんか自分の中にこう言葉がたまったような気がして、それでよし、じゃあ頑張って生きようかなと思ったことがあって、なんかそういうこう本って、一冊の本にそういう人をもう一度背中を押してくれるような力があるんだなっていうのは、私はその文字をこうずっと夢中で読んで意味も分からず、イメージも、状況も何もつかまず、ただ文字だけ追いかけて流した涙っていうのを未だに自分の中に覚えてることがあるんですけど、佐藤さん、そういうことはもちろんありますよね。そうですね、そうですね。そうですね、でもそうですね、もうなんていうか、どうしようもない時に救われたのが小説っていうのは経験があるんで、そのだ小説に対するこう思いっていうのは書く動機にもなっている。そうですね、例えば今回その荒地の家族書かれて、それで、ね、その時は書店員さんのお仕事されてたわけですけど、受賞前と受賞後とやっぱ状況がもちろん変わったわけですけど、 どんな変化がありました、こう書店の中でもお仕事されてる中でも。変化はそうです、まあ、書く結局ね、小説を書く時間を確保するっていうのは変わんないんで、やってることはね変わんないんですけど、まあ、その求められることっていうのが多くなったんで、そこを答えながら両立していくというのがなんか難しくなったっていう、なんか周囲の変化というか、そういうのもだいぶありましたよね、やっぱり。そうですね、直後は、まあ、大変でしたけど、なんていうか本屋なんで、僕普通にね電話取ったりレジやったりしてたわけですから、そこは大変でしたね。なんか大変っていうのはなんていうか、お客さんがね、お客さんが大変、お客さん、佐藤さんが大変、まあ、どちらも大変だったんですけど、いや、お客さんはほら答えてほしいっていうのは、僕はちょっと、ちょっとなんか答えられないところもあるから、ちょっとこっち来て写真撮って一緒にみたいな、はい、とか、なかなか答えられず。それ答えちゃダメなんですか。ダメってこともないでしょうけど、その、ビルがね、ビル自体でその写真撮影とかこう遠慮してもらってる、仙台 その書店のビルの中が、なんかいろんなこうルールがあるし、はい、その本屋さんの中でもね、その結局サイン僕がして、でもそのサインもらわなかったお客さんが、なんでサインをもらってるのあの人はみたいな、トラブルとかもあって、予約ご予約いただいて、ご予約が結構受賞直後ですけどね、ご予約サイン本のご予約いただいて、うん、でも売り場で僕普通に作業とかしてるし、うん、先にサインとかそうちょっとしちゃうと、そう見てるんでね、皆さんね、見てわーってなることとかもあったんでね、おいでその上司は上司でね、できるだけこの売り場で作業してね、作家がこう働いてる書店みたいなのを発信していきたいってい う, こう思い描いてるところがあるし、なんかみんなのこう希望を立たせるとなかなか窮地に立つみたい な, なんか何をやってもトラブルになるみたいなところがあって、大変ですね、窮地に立ったんですね。窮地に立ってね、電話を取るとね、本がねいつ入るんだっていうので、僕がそのすぐ答えられなかったですから、その佐藤敦の本はいつ入んだと、そう、佐藤敦の本はいつ入ん、まあ、本に電話のお客様はね、僕にまさか言ってるとは思ってないでしょうから、そのなんか昔の本屋だったらすぐ答えられたんだぞとかって言われて怒られちゃってね申し訳ありませんみたいなっていう苦労があったんです。究極の質問なんですけどね、そしたら芥川賞受賞佐藤敦っていうディスプレイを佐藤さんはされたんですか。ディスプレイはしてないです。それはしてない、
いやそれはねなんかいろいろ想像したりして面白かったなと思うんですけど、うん、客観的に見たら面白い状況でしたけど、ちょっと似たことなのか違うのかなんですけど、これ面白いなと思ったら面白い、ちょっと私がちょっと思い出したことは、長田博さんの刺繍がブームになったことがありまして、それでクローズアップ現代で長田博さんの刺繍が取り上げられたんですよ。そこで私実はゲストとして出させていただいて、当時の国屋さんキャスターので国屋さんがちょっといたずらしましょうよっていうので、私こうラジオ番組もやってるのでギリギリまで孫さん話してるところでバチッと終わりましょうってクローズアップ現代をですね、でお客さんをちょっとハラハラさせましょうよってことになって、それで普通だとクローズアップ現代の予告を出すんですけど、国谷裕子さんがなんかすごくいたずら心で直前の 0.1 秒ぐらいのところでもうこれでクローズアップ現代終わりますってやりましょうって言って、その間までずっと私が熱く長田博さんの魅力を語るっていう、そういう回だったんですけど、まさしくそれが 0.1 秒のあたりで番組が終わったんです。そしたら翌日長田博さんの本が10万部増刷が決まって翌日ですね。それで私やっぱり郡山も愛してるんで碓井に行ったんですね。それで当時元宮高校勤めてたんで碓井に行ったらすごいんですね、その長田博さんのコーナーができてディスプレイができて、それで私が書店の方に長田博さんのコーナーどちらですかってこうわざと聞いたら、あこちらですって、あれですかクローズアップ現代見られたんですねって言われていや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 って言ってそれで2冊買ってきたんですけど、そういうことありましたね、あるんですよね、なんか、ね、今で思うとこうすごい楽しい思い出だなと思います。ですね、民放で本日の催しを知りました。これなんか直接新聞社のお名前を出してしまってますが、ありがとうございます。和合さん、民放のエッセイは書くことがない時だったのか自然に湧き出た文章だったのかと思いながら次回の記事が読めます。楽しみです。ありがとうございます。素晴らしい素晴らしい質問ありがとうございます。それで、佐藤さん、長い文章小説が得意ですね、詩を書く予定はありますかという。詩を書く予定はないですけど僕は書きたいと思ってるんですっていうのはその ご研究もされて、研究はね、してないですけども、うん、読むのは好きです。田村隆一とかね、さっきの荒地、はい、っていう雑誌 の、もうなんですけど好きでね、いつかはその詩も書いてみたいなって思いますね。その、うん、芸術の中の文学っていった意味だとやっぱ詩っていうのはね、やはりそうかなっていうふうに思って、限られたなんつうのかな、この結晶みたいなね、純度の高い言葉を、詩にして書くっていうのをやってみたいと思ってますけど、ちょっといつになるか分かんないですけども、書かれたことはあるんですか？書かれてた、書いたことは、ありますけども、小説家を、目指して小説書いてる時に、そのノートにね、一緒に書いたりしたこともありますけども、いや私はもうこの荒地の家族のこう文章の中にもすごく詩的な部分がたくさんあって、特に先ほどおっしゃったその筋肉増強 の部分とか場面とかなんかもう含めてなんですけど、すごくこう肉体がこう生き生きとこう刻まれている感じがあって、すごい詩を感じますね。だからその詩をこう書くというのも非常にの楽しみといいますか、こう里橋さんが書かれる詩を読んでみたいなと思ってますし、ここの席で昨年来られた古川秀夫さんがやっぱり詩を書いてみたいってお話をされてて、あっという間に3ヶ月後ぐらいに詩集出したんですよだからなんか佐藤さんもそういうことがこれからもねあるかもしれないですし、とても楽しみですし、十分もそういう、こう実力がおありな、出力をお持ちだなと思っております。和合先生、引っ越し終えられご苦労様でした。ありがとうございます。
年末年始引っ越ししまして、これもやはりエッセイの方に書かせていただいたら、方々からいろんな方からですね、大変でしたねってこんなに言っていただいて、こんなに自分 の個人的な事情をですね公にこう書かせていただいて、皆さんから励ましのご連絡頂戴するっていうのはありがたいことだなと思ってます。いつもお話や朗読を聞かせていただき心が癒されています。先生と同じとまではいきませんが、少しでも話してみたいと思っております。どうすれば楽しくうまくできるのか、アドバイスをお願いします。いやもう本当に申し訳なくお話をしているだけなんですけれども、ただこうやっぱりこう佐藤さんがおっしゃっているように、自分もうまく話ができないなっていつも思いながら話をしているところがあって、それでうまく話ができないなと思っている時ほど落ち着くようにしています。逆にですね、絶好調の時あるんですよ。よくね、知り合いの人に言われるんですよ。いや今日は絶好調だったねとか。その時はですね、自分でも分かるんですけど止まんないんですよ。でその時は逆にセーブしないとイベントそのものを壊すってことがあるんですね。でもこれは飲み会でも同じで、特に二次会とかですね、打ち上げとかですね、私が一人で喋ってみんな黙って聞いてるっていう、これがね注意されたりして、昨日もロケットですか、打ち上げ成功したんですよね。昨日ニュース見ながら、俺打ち上げなんか何回もやってるよってこうなんか言ってしまってて、そんな自分が嫌になってるんですが、佐藤さん、お若くして芥川賞受賞されおめでとうございます。文章を書くにあたって小説とエッセイの違いを教えてくださいということですね。小説とエッセイの違いはね、読んでる方としては実際そんなに特にね、私小説っていうジャンルが日本では伝統的にありますから、エッセイも小説と読めちゃうケースとか、小説もエッセイとして読めちゃうケースっていうのがあるんですよね。僕は戦後の作家で小沼丹っていう小説家が好きでね、読むんですけども、彼は英国にイギリスに行って、ただ滞在したのをつらつら書いたものを、小説として発表してるっていうのは、どこまでが小説かっていうのはね、創作かっていうのが分かんないんですけども、それはもう書く前に自分が決めて書いたらそれは小説で、そんなもんエッセイとして書いたらエッセイで、小説書いたら小説としてっていう感じですかね。エッセイはだからもう事実を書いて、名前も変えないでね書いてますけども、エッセイでも逆に言うと持ってますからね、僕に限らず持ってる、先生方も持ってると思うんで持ってるんですか、やっぱりそのサービス精神が溢れてて、読んでもらうにはねやっぱり楽しんでもらいたいですから、盛るっていうのもその事実が変わってたらそれは違反ですから、NG ですから、表現の中でできる限りマックスを出して持っていくっていうのが大事じゃないですか、エッセイは。小説は別にね、もう盛り放題ですから、盛り放題、いくら持っても全然もうOK ですから、そこの違いはあると思いますね。盛り方に、盛り方の違いじゃないですか、エッセイと小説。でも小説とエッセイはそんなに佐藤さんがおっしゃるほど境目はないんですね。そんなにない、ない、その作者がどっちで書くかっていう、あれだと思いますよ。そんなことでいいんですか。そうなんだ、俺小説書いてみようかな。こんなに俺いろんな方に小説の書き方をちょっとこう伺ったんですけど、こんなに簡単にお答えした人初めてです。そんなに差はないんですね。そうですね、盛るか盛らないかの違い。盛るか盛らない、盛り具合の違い。盛り具合の違い。蕎麦屋じゃないんですけど、ね。でも私もこうエッセイをずっとこう書かせていただいてて、今も実は新しいエッセイ集を今まとめてるんですけど、やっぱりこう発表するごとに例えばですけど、うちの家族が優しくなったりとか、例えば父のことを書くと妙に母が優しくて、次自分のこと書いてもらいたいんだなっていう、そういうことだったりとか、なんかやっぱ事実がそのまま伝わっちゃうんですよね、エッセイって。で今言ったように私も結構持って書くと怒られるんですよ。
ええ、だからあのうちの息子なんかすごくあの一時期もう不良になるとこだったなって言われて、ええ、あの家で言ってないことをこうあの自分は言ったと思って書いてるんですけど、なんかこうやっぱり家学校でいろいろ言われるんだっていうところで、だからエッセイってそういう部分ありますよね。もう、うん、そうですね、やっぱりもう自分の中に入って出てきたものだから、うん、自分のフィルターを通しちゃって、ね、現れたものですから、そこはねやっぱりそこの現実との相互はしょうがないです、うん、多少は、はい、こういう、こうことなんですね。だからあのなんか小説とエッセイの違いというのは、まあ、盛り放題か盛り具合だということなんで、うん、こう佐藤さんがこれから書かれるねエッセイと小説も実に楽しいものといいますか、こう今お話を伺っていると余計に味わい深く感じますね。でも佐藤さんのお話面白くて、私こんなに水飲んじゃったんですよもうすごい、これあのこれが日本酒だと大変ですよ本当に。ですね、私がこう先ほどお話しされてたことのあのことの引き続きだと思います。これがあの最後の質問になりますが、まあ、2つあります。1つは、そのご自身の親しみやすい読みやすいその文体のこう元というのは何だと思われますかということですね。文体、今日はちょっとキーワードとしてお話だいぶさせてもらったんですけど、そのご自身の文体の元とは何だと思いますか。元を、まあ、読んできた本でいうと、ね、その先ほどの、何回か言いましたけど、村上春樹さんの本は、うん、あのまあ、もちろんベストセラーですけども、それはやっぱり物語が面白いっていう、もう以前に文章がうまいんですよね、うん、なんか読んですっとこう頭に入ってくる文章っていうのは、あれはなんか書けるようで書けないんですよね。あの、うんうん、仙台の伊坂幸太郎さんの本もそうですけど、事実をあの過不足なく伝えるって、それを読者にスッとこう頭に入る文章っていうのはとっても難しくて、僕もねそういうの書きたいですけども、なかなか難しい。あの大江健三郎を読んでね、僕は小説家目指しましたけども、大江健三郎の文章を難解で、まあ、新幹線で読んでると寝ちゃうんですけども、あのなんかでもあれは大江さんがね、あのこれ一番分かりやすいと思って書いてるんですよ、まあ、本人曰くですけども、これが一番分かりやすい文章を伝えようとして、あれを遂行してあの文章に至ってるっていうのがあるんでね、だからその正解はないんですけども、特に初期というかね、青年期に書いたもの、死者のおごりとかね、など本当難解ですよね、はいはいはい、だからあの僕も目指すところはそのやっぱりシンプルな文章で、あのできるだけ情報を過不足なく伝えたいというのは基本にあります。そこがこうやっぱり自分の文体にあのこう研ぎ澄まされた形でこう出てきている。それがねできてるかどうかはちょっとね分かんないですけどね、そのあの目指すとことしてはね、そういうふうに目指して文章を書いてます。どうしても僕書き込んじゃうっていうところあるんで、そのいらないところまでね結構細かく、あのこういうなんか材質とかね、あのどこで買ったかとか、どこで買ったかとか、なんかそういうの書いちゃうんで、そういうの別にいらない情報とかを切って、そのいる情報だけをこう渡すっていうのはなかなか難しいんですよね。なるほど、じゃあたくさん書かれてそれをこう削っていくというところに生み出されてるんですね。そうですね、そういうところはあるかもしれないですね。なるほど、はい。私はあのエッセイをこう書くときは、詩もそうなんですけど、なるべくやっぱり話をするように書きたいなという気持ちはすごくあって、あと朗読をねこうずっとあの詩を書くのと同じぐらいしてるので、いつしかなんですけどね、朗読したいように書きたいなっていうことはすごく感じます。あの詩を書いてて一番はやっぱりこう自分が朗読しやすい、したいようにこう書いてるというかですね、なんか不思議ですね。文体っていうのはなんかこう自分の日常生活から生み出されるものではあると思うんですけど、あの生き方とか考え方とかこう生活の中から生み出されるものかもしれませんけど、ふとしたところからね、あのずっとこうそれがポケットからこう出てくるような感じで続いていくものなのかもしれないですね。じゃこれを最後にします。仕事感について興味を持ちました、もう少しお聞かせくださいということなんですね。で私もあの改めてお伺いしたいなと思ったのは、その仕事感っていうあの一言がすごく、あの
全てを、語り尽くしていることかなと思うんですけども、実際こういろんな仕事をされながら小説家を目指されて、実際 それがこうなんか、いつしか後退したといいますか、小説が仕事にこうなってこれからもね行くわけですよね。そういうことも含めて、つまり今まではこう仕事をしながら2時間時間を見つけて、本当はその2時間だったらこういろんなことをする、社会人として2時間だったら、貴重な2時間なわけですけど、それを書く時間に当てていた。でもそれがこう書店のお仕事を一区切りつけられて、その時間そのものが今度は仕事になるわけですね。そういうことも含めて、仕事感、働くとはどういうことなのかということを改めて教えてください。そうですね、僕はそう、まあ仕事っていうのはね、生きてる時間ほとんど仕事してるか、あとはねお布団に入ってるので時間はほとんど24時間のうちね使ってしまうんで、しかも意識があるうちは大体仕事をしてるっていうのがあるので、なんか一番のこう日常って一言で言った時の僕がイメージするのはやっぱり仕事なんですよね。なんでまあなんていうか一番大事にしている時間ではあるってことですかね。こうこれからもその仕事を続けて行くにあたって物を書くのがね仕事になるわけですよね。でそれがもう中心になっていくわけですけど、そのことも含めてこうどうでしょうね、どんなふうに、まあ、ある意味夢が叶ったっていう部分もあるでしょうし、そうね、やりたいことを自分が目指す形で表現していければいいかなと思いますけどね。なかなかその仕事感を一言では言えないですね。NHK プロフェッショナルみたいに最後にボーンみたいな一言でっていうのはちょっと今言えないですけども日常をねこう大事にしたいっていうのしかないです日常を大事にしたい、あ、まあ、そうですね、でもねなんか日常の中でこうずっとこう描き出されてきた物語がこれからもたくさんこう紡がれていくのかなというふうにね、こう佐藤さんのお人柄にこう接しながら、感じました。ここの今日お渡しした資料で、私がこう最後書かせていただいたところを読んでの、今日のお話の、終わりにさせていただきたいと思っています。下の、一番下の段なんですが、途方もない時間軸の中で何度も荒ぶり形を変えてきた阿武隈川はたまたま現在の場所を流れているに過ぎなかった。読みふけり直感した。たまたま現在の場所という海辺にいた彼らは波に巻き込まれ、私たちはそこにいなかっただけだ。かろうじて生き残ったのだ。眼前にはいつもうねりが去った後の荒れ地が広がっていると。だが作家は二重写しを見せたいのではない。忌まわしい本流と無数の死を描きたかったのではない。対峙する聖者たちの命の一つ一つこそを。読み進むほどに佐藤の言葉の明かりに瞬間の握りの額と頬が照らされる。文学にしか描けないものがあると教えられた。こんなふうに感じました。これからも佐藤さんの、お人柄とそして福島人の血が流れているという実感と親しみと、そして次回作も含めて、その活動に私たち注目していきたいと思いますので、これからも末永く福島をよろしくお願いします。今日はどうもありがとうございました。どうもありがとうございました。